俺の名前は亀有和也、28歳。今は建設現場で施工管理者として働いています。いわゆる現場監督のような仕事ですが、まだまだ新人。いろいろな資格は取りましたが、実際の現場となれば、また話は別です。様々な職人さんや、現場作業員の皆さんに指示を出したり、スケジュールを組んだり、現場の安全も図りながら、気の抜けない毎日が続いています。外装工事は順調っと。来週からは内装工事が始まるから、左官屋にも改めて連絡しとかないとな。その日は日曜日で、現場は休みでした。でもスケジュール確認のために、一人立ち寄って現場の状況を確認していると、お、和也くん、休みの日にご苦労様。ああ、桐谷社長、どうしたんですか？いや、たまたま近くを通ってね、工事の進捗状況が気になって見に来たんだよ。そうだったんですね。今のところ順調ですよ。さすが、若きホープだな。これからも期待してるよ。いえいえ、これも現場の職人さんたちのおかげですから。この男性は桐谷社長。この町じゃ有名な桐谷不動産の社長で、今回の現場の発注者です。でも、君が監督になって現場の雰囲気が良くなったって聞いたよ。本当ですか？ああ、スケジュール管理もだけど、安全確認や休憩時間もきちんと管理してるらしいじゃないか。現場の人たちが働きやすいって言ってたよ。よかった。まあ、これからも頼んだよ。はい、もちろん、お任せください。今回の案件は、桐谷不動産の新事務所。事業拡大とともに新事務所が必要になったそうで、うちの会社に依頼してくれたんです。桐谷社長は、うちの会社の古くからの得意先らしく、現場にもよく顔を出して、作業員にも気さくに声をかけ、気前よく差し入れなどをしてくれる男気あふれた人です。桐谷社長にも期待されてるみたいだし、気合い入れて頑張らないとな。桐谷社長が帰った後、そんなことを考えながら、現場の裏手に回り、設備工事に必要な工程を確認していると、突然、表の方から鋭いブレーキ音とともに衝撃音が聞こえてきました。車同士がぶつかったような音でもなく、何かに突っ込んだような音。俺は嫌な予感がしながらも、急いで表に回ってみると、そこには、嘘だろ？新事務所のちょうど入り口のあたりに、1台の軽トラが突っ込んでいました。前面道路はちょうど車が2台通れるくらいの道幅で、確かに少し危ないとは思っていましたが、まさか車が突っ込んでくるとは。こういう時はまずどうしたらいいんだっけ？社長に連絡？警察に通報？いや、運転手は大丈夫なのか？そう思った俺は、慌てて運転席に駆け寄りました。大丈夫ですか？幸いフロントガラスが割れたり、前方がぺちゃんこになったりはしておらず、車のダメージは案外少なそうでした。しかし、俺の声に運転手の反応はありません。まさか。俺は必死に何度も声をかけました。するとゆっくりと車のドアが開き、一人の男性が降りてきたのです。あいってー。見た感じ大きな怪我はなさそうでした。年齢は俺より少し上くらいで、あまり軽トラが似合わないような風貌です。しかし事故が起きたにもかかわらず、少しも焦った様子はありませんでした。大丈夫ですか？まあ、ちょっと頭打ったくらいだけど。よかった。てか、結構派手にやっちゃってるな。え？いや、車じゃなくて、この建物の方。ああ。運転手の安否確認に必死で、新事務所のダメージが目に入っていませんでした。改めて見ると、完全に壁に穴が開き、外から中が見えるほどでした。突っ込んだ側には大きな窓があったため、特にダメージがひどかったんです。これは、ひどいな。荷物、大丈夫かな？そう言って男は、焦った様子で軽トラの荷台に駆け寄りました。荷台にはソファーや派手なインテリアなどがたくさん載っていました。荷物は無事そうだな。ったく、なんで社長の俺がこんな地味な作業しなくちゃいけねえんだよ。しかも事故なんて、ついてねえな。君か。てか君、誰？僕はここの現場監督で。現場監督？君みたいが細い若者が？はい？悪い。なんでもないや。これだけ建物に損害を与えておいて、男には焦った様子もありませんでした。それどころか、むしろ俺が現場監督と知った途端、ヘラヘラし始めました。まあ、車の修理代は保険でなんとかするからさ。いや、そういう問題ではなくて。
何じゃあ、祝儀代払ってくれるの？無理でしょ？給料だってどうせ低いんでしょ？いや、そういうことじゃ。じゃあ、俺は仕事が残ってるし、帰るわ。ちょっと待ってください。とにかく警察と救急を呼ぶのでここにいてくださいよ。と、俺は人として当然のことを言ったはずなんですが。警察？何言ってんの？当然じゃないですか。これは事故ですし。困るな、警察なんて呼ばれちゃ。てか君さ、俺のこと誰か分かってんの？いや、わかりませんが。これだから物を知らない奴は嫌いなんだよ。はい？もう分かった。これ名刺、漢字読めるかな？と言って男は名刺をポケットから出して渡してきました。株式会社スターマックス社長、中井光太？俺は社長ってわけだ。しかも芸能プロダクションのな。光太社長って呼んでもいいぞ。なるほど。では、光太社長、警察呼びますね。いや、話聞いてた？はい、聞いた上での判断ですが。これだから肉体労働者。とにかく俺は、今月からこの町が新事務所を立ち上げるから忙しいんだよ。はあ。この軽トラ社長は、次第に苛立ち始めました。俺の話にも、一向に聞く耳を持たず、声を荒げます。だから、もういいだろ？バカな君に免じて、車の修理代は俺の保険で何とかするって言ってんだから。じゃあこっちの損害はどうするつもりですか？は？君、現場監督なんでしょ？そうですが。じゃあ自分で何とかしなよ。はい？じゃあ、俺帰るから。ちょっと。そう言うが早いか、光太社長と名乗る男は、軽トラに乗ってあっという間に逃げ去ってしまったのです。一体何なんだあの男は。事故を起こして逃げるって非常識な。まずは警察だ。律儀に名刺まで渡してくれたし。俺は改めてあの男の名刺を見てあることに気がつきました。確かこの住所って。俺はあることを思い出し、すぐに電話をかけることにしました。普通なら警察に連絡すべきなのでしょうが、当て逃げされたことに相当腹が立っていたんです。もしもし？桐谷社長ですか？至急現場に来てほしいのですが。緊急事態と思ったのか、桐谷社長はすぐに駆けつけてくれました。なんじゃこりゃ。それがですね、俺は取り乱す桐谷社長に、さっき起きたことを説明しました。もちろん、あの男の名刺も見せました。すると桐谷社長は、みるみる顔色を変え、怒りを抑えているようです。社長、この住所って確か。確かにその通りだな。僕にいい案があります。俺が作戦を伝えると、すぐに桐谷社長はそれを承諾し、俺よりもノリノリで方々に電話をかけ始めました。ことは今日中に済まそう。和也君は現場のみんなを集められるだけ集めてくれ。はい、わかりました。私は一度会社に戻る。もちろん警察と君の会社の社長にも連絡しておくよ。ありがとうございます。しかしあの男、やっぱりろくでもないやつだったが。じゃあ、また後でな、和也君。わかりました。俺は桐谷社長と再度合流することを約束し、ここで一度解散しました。俺はすぐに作業員のみんなに連絡しました。事情を話すと、いつも一緒に作業している現場の大工さんや職人さんがたくさん集まってくれました。みんな俺よりも怒り心頭の様子です。集合場所はいくつかのテナントが入っている雑居ビル。桐谷社長に現地に到着したと連絡をすると、すぐにゴーサインが出ました。では皆さん、よろしくお願いします。はいよ。そうして俺たちはこの雑居ビルの3階に向かいました。入り口には株式会社スターマックスの文字。そう、あの軽トラ社長のオフィスです。俺は先頭に立ち、扉を開きました。こんにちは。お前はさっきだ。軽トラ社長はさっき運んでいた派手なインテリアを一人でせっせと運んでいる最中でした。オープンする事務所の準備をしていたようです。何しに来た？お引っ越しのお手伝いに参りました。業者を入れるのは明日からのはずだが。じゃあみんな、作業に取り掛かってください。はいよ。おい、作業って何のだよ。ですから引っ越しですよ。それから俺は
作業員のみんなに指示を飛ばしながら荷物を運び出し、事務所内を空にしていきました。いつも重い荷物を抱えたりしてるので、みんな慣れた手つきで運び出していきます。おい、こんなことして許されると思ってるのか？俺のこと誰だと思って。すいません。作業の邪魔になるので黙っててもらえませんか？じゃあ皆さん、ここからは桐谷社長の指示書通りに取り掛かってください。桐谷社長？そうだ。おいお前、この物件は桐谷不動産から借りてるんだぞ。こんな勝手なことして桐谷社長が許すと思ってるのか？我々はその桐谷社長の指示でやってるんですよ。確かにこの雑居ビルは桐谷不動産の物件です。そしてその建設には我々が携わったのでよく知っています。桐谷不動産から間もなく連絡が入ると思いますよ。連絡って何の？するとその時、軽トラ社長のスマホが鳴りました。もしもし、はい。契約取り消し？今から出て行ってくれって言われても、桐谷社長？もしもし？桐谷社長からの電話は、どうやら一方的に切られてしまったようです。お前、腹いせのつもりか？僕は発注者様、桐谷社長の指示に従っただけですが、事故の件を桐谷社長にお伝えしたところ、あなたの事務所から荷物を全部出せと言われたので。なんなんだよ、せっかく新事務所で一旗あげようって時に。それはこっちのセリフです。あなたが突っ込んだあの建物だって新事務所だったんですよ。あんな建物はすぐ作るんだろ？現場作業員を休みなく一日中働かせたらいいじゃねえか。取り乱した軽トラ社長の言葉が響き、事務所内は一気に静まりました。ここにはその現場作業員しかいません。がたいのいい職人さんたちの突き刺さる視線におじけづいたのか、軽トラ社長は何も言えなくなっていました。あなたは随分建設業関係者を下に見ているようですが、あなたの家も仕事で使う場所も全て誰かが一から建てたものなんですよ。安全な建物を作るために真夏でも真冬でも懸命に働く現場作業員や大工、職人の方々をそんなに馬鹿にするのであれば、あなたは建物を借りる資格もそこにいる資格もないと思うのですが。なんだよ、偉そうにしやがって。俺は有名大学を出てるんだぞ。お前がどうせ高卒とかだろ。そんな奴らが偉そうに言うんじゃねえ。確かに大卒じゃない作業員もいます。では有名大学を出たあなたは家を一から作れますか？重機を動かしたり足場を組んだり、そんなことができますか？それに僕の最終学歴は大学院です。このような建物をはじめ、もっと大きい構造物を作るためにたくさん勉強しましたから、あなたの何倍も資格を持ってると思いますよ。くそ！軽トラ社長がダラダラと油汗を流していると、突然事務所の扉が開きました。待たせたね。いえ、早いくらいですよ。桐谷社長、こいつらが勝手に。私が指示したからね。こんなの許されるわけない。今すぐ警察を呼んでやるから、お前ら逃げるんじゃねえぞ。逃げませんよ。誰かさんとは違うんでね。警察ならもうすぐ到着するよ。君に用があるらしいからね。さっきの事故は近隣の住民の目撃情報もあるようだし、和也君に名刺を渡した時点で君が特定されているし、それに君が運営してるという、スターマックスだっけ？これも架空の会社なんだろ？どうやら桐谷社長は広い人脈を使ってこの短時間でこの男について調べたようです。ここを貸した時からなんかうさんくさいとは思ってたけど、君の名前を私の知り合いに聞いたら、君有名なんだね。みんな知っていたよ。架空の会社で若い女性から金銭を騙し取る最悪の社長だってね。ここまで来ればバレねえと思ったのに。剣をいくらまたいだって無駄だよ。前にいたところを逃げてきたんだろうけど、この町に来たのが運の尽きだったな。くそ、あの事故さえしなければ。ちなみにあんたが突っ込んだあの建物は桐谷不動産の新事務所なんですよ。うちの新事務所潰しておいて自分だけ新事務所作ろうなんてな。
許してくれ。悪気はなかったんだ。ただ、ちょっとよそ見してただけで。私が許したとしても、彼らが許さないだろうけどね。汗水垂らして新事務所を作ってきた職人たちの軽トラ社長を睨みつけるその眼光は手に持った工具よりも鋭いものでした。許してくれ。間もなく到着した警官たちによって軽トラ社長は連行されていきました。荷物を出してすっかり綺麗になった事務所では再び作業が始まりました。手はず通り新事務所の方の目処がつくまではここを仮の新事務所にするからよろしく頼むよ。わかりました。では皆さん作業再開としましょう。はいよ。その後警察での取り調べによってあの軽トラ社長の数々の悪行が明るみになったそうです。モデルデビューできると若い女性に声をかけ、その準備金として多額のお金を奪うという手口を全国各地で行い、被害総額は相当な額になっていたそうです。当然あの事故に関しても立派な当て逃げとなり、さらに罪は重くなることでしょう。では新事務所完成を祝しまして乾杯。乾杯。その日ついに完成した新事務所で事務所の職員や関係者、我々現場作業員も呼ばれ祝賀会が行われました。いやー、あんなことがありながらこんなに早くできるとはね。これも和也くんのおかげだね。いえいえ、現場作業員みんなのおかげです。相変わらず謙虚だね。また今度建てる時も君にお願いしようかな。はい、喜んで。まああんな事故は滅多には起こらないと思いますが、それでも安全第一。これからもみんなといい建物を作っていきたいと思います。今回の動画はいかがでしたでしょうか？面白かったと思っていただけたら、チャンネル登録、高評価、コメントをしていただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。